文化科学館だ。小学生の時に行ったね。懐かしい。壊したくないな。磁石とかテコとかあんなもんで喜べておめでてえよな。もう尾形君、忘れてない？あそこで私に告白したの。何？俺がずっと守ってやるって。あ、それ小学2年生の時私も言われた。へえ、あんた女なら見境なしで告白してたんだ。違う、弱いものを守るヒーローのような気持ちで。それに消防の時の話だろ。リシンゴ来るよ。上等だ、証明してやるぜ。
すればいい？
10番機移動する。食べるまでは死ねないな。